はい、というわけで、ということで、はい、はいはい、じゃあですね今回はですね、はいはい、エモいナウなヤングが喜ぶような場所で撮影をしていきたいと思います。ありがとうございます、はい、ナウなヤングって最近言わんのかな俺これ何言ったらいいの何も言わんでいいと。ちょっとレベル高いな。いやもうこれ黙っといたらいいの。黙っといたらいいの。こちらの車を、はい、ご紹介ください。こちらはだからポルシェの 991.2 の、はい、911カレラ4 GTS いいですね。ですね、4ですよ、カレラ4だから4輪駆動モデル。そうですね、はい、この間だって、はい、GTS のカレラ2だったんで。そうカレラ、ね、やりはったんですか。そうだね、はい、あ、じゃあちょうど撮ったんですけど、まあやっぱ四駆がええわ。ま、まあね、だって肉 で、 危ないので肉で踏んだらもうなんかこんなんなんじゃったんやから危ない。そうですね、まあ、ということでじゃあねちょっとこちらの方を、はいはい、お借りいたしまして、はい、ちょっとじゃあいつも通り下回りの撮影をしていこうと思いますので、はい、じゃあちょっと裏から後ろですか。はい、ね、はい、はい、ということでではね、まあ、ポルシェさんの、そうですね、やっぱあれやな、いつ何時見てもポルシェはエモいな。ねえ、ええー、なー、大好物やろ。そう、俺は大人になったらポルシェに乗るって21歳の時思った、うん、もっと達成できそう、うん、大人にいつになったらなれるんやろうなっていうのは日々感じようんやけどね、まあということでね、はい、じゃあ下まで見ていこうかなと思うんですが、はい、まあ、この間基本撮らせていただいたやつと、まあ、大きくベースの方は変わりませんが、そうですね、GTS ですね。ただね、やっぱね、はい、いろんな機構がやっぱりそのポルシェの場合って同じ例えばこの車体グレードによっても、はい、例えばオプションパック1つ取ったりとか、はい、あとはそのまあ肉なんか四駆なんか、はい、まあ、あとはその他諸々の要素によってこう山盛りこうバージョンが実は細かくあったりとかするじゃないですか。あのね、だってオプションだけでえらいことなんてな、そうなきゃ、あ、この金額だったら買えると思ってポルシェ屋さん行くやんか無理や無理やってなるやん200万ぐらい乗せるそう、はい、まあ、ということで、まあ、ちょっと見ていこうかなと思うんですが、はい、まあ、まず見て、はい、あのご多分に漏れず毎回のことでございますが、まあ、エンジンはね RR でございますので、後ろ側チャージングがここにビューンとあって、これよりも後ろ側のところに全てコンパクトに非常にまとまっております。まあこいつもねターボモデルなんで、ここにカタツムリが1個、ね、はい、カタツムリが1個で、肩バンクごとにあのカタツムリが1個1個乗っとるわけでございますよ。はい、あ、でもちっちゃいなやっぱりエンジン。いやだってね、まあ、この間の時も言うたけど、こんだけでな、こんだけで、こんだけ、うん、いいね。だってもうな、うん、こんだけの隙間ででもこんだけのものが埋まっとるっていうのはすごいよな、ほんまに。マフラーもコンパクトやし、そうね、いいですね。まあ、多分だけターボやけんできるっていうのもあると思うけどな。あのターボやけん基本的にはその何とか、ね、あの排気をこうちゃんとこいつに持ってってやるっていうのが一番やけん、そのレイアウト一つ云々とかっていうよりか、ここのやっぱ短く火球を素早く始める、ね、で、あとはだからこそできてるこの触媒の位置な、はいはい、この間の時はもうそのままスルーしたけど、もうタービンのアウトレットの真後ろにこの触媒があるやんか、だけそんだけこう触媒を近い位置に持ってくることによって排ガスの活性化が早くなるよ。で、まあ、なおかつコンパクトにまとめることもできるけ、うん、まあ、ポルシェにとっては多分なそんなに苦ではなかったんちゃうかなと思うな。そうね、でもなんちゅうの、うん、他のほら普通の FR とかに比べても、はいはい、マフラー周辺が超絶コンパクトや、うん、いやだけ逆にようこんなんで消音できるなって思うな。な、うん、まあ、だけ音大きいんやろうけどな今うまで言ってしまったけどうまで、はい、外車の音量おかしい説やろそうそう、外車の音量なんでこれでいけるねん説な、はい、まあその一つ の、 あのあれとしてここにね、はい、まあ、バルブがね、はい、ついておりますので、ここのバルブでね、はい、まあ、あの調整の方はやっぱしとるわけでございますよ。そうですね、はい、でこの間のモデルと大きく違うのが、はい、ここ足あるでしょ。ありますね。ほんでこの足のところのここのとこ見てもらったら、なんか変築アクチュエーターがついて見えますか。変築アクチュエーター、はい、なんかアクチュエーターがここに1個あるの。あ、おるっすね。ねえ、こうでしょ。はい、こうでしょ。で反対側を見て、なんかアクチュエーターおる、分かる。なんかモーターアクチュエーター、ブレーキではないんやな、これな。これが要はあれよ、これよ。あ、4WS ですか。そうよ、これよ、これこれこれ。で
なんかこのやっぱり電動のモーターのアクチュエーターを細かく制御することによって、はい、この車速とかあとはその多分な要領とも読みよったと思うんやけどに応じてこの切り込みを電動かすごいよなほんまに。なんかほらあの皆さんに馴染みのあるとこで言うとマツダの闘魂な、はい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 、はい、あれアナログですわ、まあ、そうそうアナログですわで、まあ、あの時はほらやっぱりこうなんか動く感じがして嫌だとか、そのなんか人間の感覚にシンクロしないから嫌だとかっていう話をこう散々しょったやんか、だけどこの子になるとそれを例えばまあ やめるというか、まあ、止めることももちろんできるし、うん、であとはその速度域とかあとは要領とその G によって細かい調整ができるので、はい、まああの僕も実際そのこいつの動きを感じるほど乗ったことはないんやけど、はい、あれ何のやつだったかな、まあ、合わせたけど本当違和感はない全然ないっすこの子に関しては。そうですか、はい、まあ、ただでもやっぱりそれでも純粋なスポーツモデルとかが好きな人とかはこれがついてないモデルとかをまあ選ぶ人も多いらしいけどな。まあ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 普通では感じられんような動きするわな。めっちゃ曲がるらしいでほんまに。へえ、そうなんよね。そうなんよ。そうですか、はい、であとはねもう一個、はい、ここのとこ見えますか、スタビのところのにアクチュエーターが一個入ってるんですよ。これ油圧の、ね、なんかはい、オイルラインみたいな油圧が入ってる。反対側もほらこっち側のとこ見たらオイルラインが入ってるやろ。まあね、わかる。これがそのスタビの強さをここで調整しとるわけでございますよ、はい、そんなにリンクの長さが変わった強さか、かもしくはこの中の圧で逃がしとんか、まあそれはまたみんなちょっと自分で調べておくれっていう感じやけど俺もそこまではよう知らんけ、 そこまでは知らんけど、でもまあそこでリンクの多分ね応力かかるところの長さを変えようんか、それともまあ単純に、うん、まあ、逃がしとんか、うん、それは分からんけど、だからそれぐらい電子制御で、うん、まあ、もちろんその減衰とかの調整もこれついてるで、はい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 、で電子制御でその常に最適な状態で足の接地をさせると、うん、もうあれやな、下手に社外品には変えねえよね、うん、いやほんまんな、うん、下手な社外品に変えたところで多分パフォーマンス絶対落ちるでこの子、ほんまにね。だから、まあ、このね電性のサスペンションっていうのの進化っていうのを本当にだからポルシェで感じる。だから、ね、ほらよく言うやん、なんか最新のポルシェが最善で最良で最速だっつって、はいはいはい、っていうのはやっぱりこういうメカニカルな使い方からもやっぱり感じるなっていうのは思うな本当に。そうですか。そうなんですよ、ね、まあ、あとは単純にただそれは電子制御ありきじゃなくて、うん、まあ、前のねあのポルシェ動画の時も言ってたけどこのアーム一つ一つの太さとか、うんうんうん、細さとか、はいはいはい、この肉抜き加減とか、ね、素晴らしいよね。そうなんかもうあの出汁がいいよもうすでに、もうベースがええ個人的にはなんかオイルがシミシミしてきそうな予感がするなまああら新しいものがつくっていうことは、はい、あの壊れるところが一つ増えるということなので、はい、そこは ね、はいはい、もうトレードオフでございますので、はいはい、まあじゃあそんな感じでね見ていきましょう。でまあ前側の方もまあ同じですね、はい、こんな感じでずーっとカバーの方が覆っておりますわ、はい、ね、はい、ほんで前側の方まで行ってとしてもこのカバーなんですが、まあ足回り、はい、ね、前回これ見たようにここか、はい、見えますか、はい、はい、でここのところね、でもやっぱあれやな、こっちもフロントも油圧のスタビリンク、そう、でここも油圧のスタビリンクの方がついとるけん、はい、まあ、ここに関しても多分可変でね、はい、その強さっていうのを調整してるんじゃないかなとは思うんや。そうですね、だけここはあいつよね、これ4区なんで、あそうほら見た、これドラシャ、ドラシャがおるね。いやーこれよ、この安心感ね、やっぱりリア駆動だけで、うん、こいつのパワーを受け止めるっていうのはやっぱり非常に難しいな、はい、非常に大変でございますので、はい、まあ、やっぱりねこうやって、うん、リアのね、はい、駆動に頼らずにフロントの方もこうやって駆動をさして、はい、でやっぱりねパワーを確実に伝えるっていうことをしていかないと、はい、ただなかなかねこういった厳しいとは思いますよ。そうですね、はい、そうなんですよ、はい、
まあ、相変わらずすごい作りやな、うん、そうだろう、うん、まあ、やっぱポルシェさんってすげえなって思うわ本当に、ね、まあね、当たり前のようにほらマウントもラジアルマウントでしょ。そうっすね、この間の時触れてはないけど、うん、そうそう、ね、キャリパーもすごいし、はい、でかいしね、うん、はい、まあということで、まあそんな感じのね、はい、ポルシェさんの下回りでございましたよ。はい、はい、まあ今回ね、うん、こちらの方の車両の方をまあ乗せていただきまして、で、はい、まあね、いろいろとこうやって見ていきながらまあちょっとやらせてはいただきました。はい、でまあ今からね、また次の車あと2台ぐらい控えてるんですけど、はい、まあそちらの方に関しては次またね、はい、チーム19さんの方のね、はい、動画の方で見ていただけたらとは思っておりますので、はい、またねインクの方は多分この上側のこの辺りかな、はいはい、に出しとくようにしますので、はい、またそちらの方をねぜひ見ていただいたらとは思っておりますので、はい、はい、ということで下回り大好きおじさんの方はそちらの方も要チェックでございます。はい、はい、ということでチャンネル登録高評価メンバーシップもよろしくお願いします。ではまたバイバーイ。やべえな、すごい、フォトクロスターと同じ匂いがします。体に悪い匂いがするな触媒のない匂いがするな。こいつは楽しみだな本当に。